今回は世界猛毒生物ランキング1から10位について解説していきます。この写真のカエルも毒があるんか？また、出てくるから楽しんでいってね。早速、10位から発表していくぞ。10位、インランドタイパン。インランドタイパンは、オーストラリアの内陸部に生息するコブラ科の毒蛇で、世界一の猛毒を持った毒蛇であることが知られています。生息地にちなみ、内陸タイパンとも呼ばれます。近縁種のタイパンは、全長が最大 3.4 メートルにも達し、コブラ科の蛇ではキングコブラ、ブラックマンバに次いで3番目に長くなる大型タネです。インランドタイパンの毒は非常に強く、その主成分はコブラ科の蛇に共通な神経毒です。ただし、出血毒や溶血毒も含んでいると言われ、それぞれが必殺の威力を持っています。青酸カリの400倍で噛まれると、大人の人間でも45分ほどで死んでしまいます。9位、ヒョウモンダコ。ヒョウモンダコは小型だが猛毒のテトロドトキシンを含むことで知られ、人間の死亡例もある。一般に日本の小笠原諸島、南西諸島以南の太平洋からオーストラリアにかけての西太平洋熱帯域や熱帯域に分布し、浅い海の岩礁、珊瑚礁、砂礫底に生息する。体長は10センチほどの小型のタコである。他のタコと同様に体色を素早く変化させることができ、周囲の岩や海藻に擬態するが、刺激を受けたり天敵に出くわして興奮すると、青岩や線の模様のある明るい黄色の警告色に変化する。和名はこの模様が表絵を思わせることに由来する。他のタコ同様に肉食性で、カニやエビを捕食するが、捕まえられるならば魚類も食べる。なお、野生では観察されたことはないが、飼育環境下では共食いすることが確認されている。ヒョウモンダコは、唾液腺にフグと同じ毒のテトロドトキシンを含み、身の危険を感じるとこの唾液を吐いたり、噛みついて注入したりする。過小により噛まれた生物はテトロドトキシン中毒により麻痺し、死亡することがある。ただし、個体によっては噛まれても麻痺症状ではなく、難治性の皮膚潰瘍のみが生じることがある。8位、アンボイナガイ。アンボイナガイは巻貝の一種。インド太平洋の珊瑚礁域に広く分布する。口内に猛毒を注入する毒針を隠し持ち、トゲ毒による死者や重症者が多いことで知られる。日本の貝類図鑑では単にアンボイナと表記されることも多い。沖縄県ではハブガイ、ハマナカーとも呼ばれる。体か10センチ前後だが、大型個体は体か13センチを超え、イモガイ類の中でも大型種である。貝殻はイモガイ類にしては薄く、殻口が広い。特に殻底付近で殻口が幅広く開く。裸頭は低いが肩はよく角張り、極低い結節が並ぶ。アフリカ東岸からポリネシアまで、インド太平洋の熱帯海域に広く分布する。日本では伊豆諸島紀伊半島以南に分布し、ハワイ諸島には分布しない。アンボイナという和名はインドネシアの港湾都市アンボンに由来するが、これはその近海で本種が多産するためと言われる。アンボイナは餌の魚だけでなく、人を刺すこともある。イモガイ類の毒はこのトキシンという神経毒だが、本種はイモガイ類の中でも特に死者や重症者が多い。毒性の強さはインドコブラの37倍と言われる上に血性もないので、刺された場合は一刻も早く心臓に近いところを紐などで縛って毒を吸い出し、直ちに医療機関を受診するよう呼びかけられている。人に対する致死量は、成人では1、3ミューグクグ程度と推定される。7位、カリフォルニアイモリ。カリフォルニアイモリは、イモリかカリフォルニアイモリ属に分類されるアリオ類。全長12から20センチ。体色は背面は黒から淡褐色で、覆面は黄色やオレンジ色。目は大型。体内にテトロドトキシンを持ち、腹部の色彩は警戒色になると考えられている。毒は卵や幼生も持つ。森林や湿原などに生息する。陸生。食性は動物食で、昆虫や節足動物、甲殻類、陸生の貝類。小型幼生類やその卵などを食べる。繁殖形態は卵生。5月に水中の水草や木の枝などに、1回に5、30個の卵塊を1から2回に分けて産む。卵は2から6週間で孵化する。
生後も8年で精成熟する。ペットとして飼育されることもあり、日本にも輸入されている。生息地では保護されている。有毒種のためなるべく素手では持たないようにする。触れると腫れてしまうので万が一素手で触ってしまった場合はすぐに手を洗うようにする。6位。ハブクラゲ。ハブクラゲは、沖縄や奄美の海域に生息するクラゲであり、立方クラゲ目に属する。5月から10月にかけて発生する熱帯性の立方クラゲ。立方型の傘と、傘の四隅から7から8本ずつ伸びる触手が特徴。傘高は10から15センチメートル。伸縮する触手は伸びると 1.5 メートル以上になる。強力な刺胞毒を持ち、触手に触れた小魚などの獲物を麻痺させて捕食する。本種は日本近海に生息するクラゲの中でも特に危険な種であり、過去に3件の死亡例がある。刺されると激痛を感じ、視床箇所はミミズ腫れになる。6時間ほど経つとミミズ腫れは水泡に変わり、12時間後には壊死を引き起こす。重症の場合だと、意識障害や呼吸困難、心停止に至ることもある。5位。カバキコマチグモ。カバキコマチグモは、フクログモかコマチグモ属に属するクモ。カバキは体色が黄色いことから、オスメスとも体長10から15ミリ程度。オスの方が小ぶりだが、極端な差はない。足には黒色の毛が密生し先端は黒い。黒く大きな顎を持つことから口黒とも呼ばれる。日本全土、朝鮮半島、中国に広く分布する。在来種中で最も毒が強く、国内のクモ飛行症例の大半を占める毒グモでもある。ススキなどの大型のイネ科の植物の葉を巻いて巣にする。巣は脱皮や交尾などの目的別に作り変えるとされる。いわゆるクモの巣は張らず、夜間草むらを徘徊して昆虫などを捕食する。コマチグモ属の天敵として、寄生蜂が知られている。ベッコウバチの狩りは、巣穴に幼虫の餌とするクモ類を貯蔵するタイプと、獲物に直接産卵するタイプがあるが、これらは後者にあたる。巣を開いた時、中のコマチグモ属の腹部にウジが一匹乗っていたり、クモが食い尽くされて幼虫やサナギが見つかることがある。4位、猛毒吹きヤガエル。猛毒吹きヤガエルは、幼生ツナムオメヤドクガエルかフキヤガエル属に分類されるカエル。体長5、6センチメートルとフキヤガエル属最大種。体色は橙色、黄色、緑がかった白などの変異がある。本種は自然界における強い毒素の一つバトラコトキシンを持つ。恐ろしいという意味がある。バトラコトキシンが体内に入るとナトリウムチャネルが解放され筋肉を収縮させるため心臓発作を引き起こすが、本種の筋肉や神経にはバトラコトキシンへの耐性がある。本種に限らずヤドクガエル科の構成種は生息地での食物から毒物を蓄積あるいは化合すると考えられている。湿生林などに生息する植生は動物食で、昆虫、節足動物などを食べる。3位、ズグロモリモズ。ズグロモリモズは、スズメ目高麗ウグイス科の鳥。毒を持つ鳥、毒鳥として知られている。全長は25センチほど、重さは65グラムほどで鮮やかな色をしている。世界で初めて毒を持っていることが発見された鳥。筋肉や羽に毒を持ち、毒はヤドクガエルと似た猛毒。人間も羽1枚分で死亡してしまう。ズグロモリモズは自分自身ではバトラコトキシンを生成しないので、おそらくはズグロモリモズが捕食する属甲虫由来であると考えられる。2位。オーストラリアウンバチクラゲ。オーストラリアウンバチクラゲは、ハコムシツナに属するクラゲ。通称は属名であるキロネックス。また英名では海のスズメハチと呼ばれる。本種の発見はクイーンズランド州の医師による。1955年1月、彼は5歳の男児がクラゲに刺されて、わずか数分で死んだことを知り、網によって3種のクラゲを捕獲したが、その中に未知のクラゲが含まれていた。ハブクラゲインの熱帯性の立方クラゲの一種。立方クラゲ類の最大種であり、傘高は30から50センチ。傘の四隅にある葉状体から最多で15本ずつ伸びる触手は最長で 4.5 メートルほどに達する。本種は地球上で最も強い毒性を持つクラゲとして知られ、触手に触れた小魚や甲殻類を瞬時に殺して捕食する。
この毒は人に対しても極めて有害であり、刺されると耐え難いほどの激痛を感じ、ついで視床下所の壊死視力低下呼吸困難心停止等の症状が現れ1から10分ほどで死に至る。視床下所がごく小範囲であれば一命を取り留めることもあるが、傷跡は残ることが多い。1位、マウイイワスナギンチャク。マウイイワスナギンチャクという種類で、ハワイのマウイ島の近海に生息するサンゴの一種。パリトキシンという非常に強い毒を持ち、超危険生物。パリトキシン様毒の症状は激しい筋肉痛が主症状で、呼吸困難、歩行困難、胸部の圧迫、麻痺、痙攣などが起きることもあります。また、重篤な場合は死に至ることもあります。その毒性はフグの約60倍で、青酸カリの約8000倍と言われるほどだ。いかがだったでしょうか。今回は世界猛毒生物ランキング1から10位について解説していきました。高評価とチャンネル登録をお願いいたします。コメントをしていただければ、嬉しいです。他にも様々な動画を出していますので見ていただければと思います。それではまた。